暁ワイナリーのオーナーディルック、モンド酒造業の大半を掌握し、金の流れと酒場に流れる情報を握る人物だ。モンドに危機が訪れるたび、彼はそれを防ごうとする。一体何が彼を動かしているのか。実に興味深い。黎明が訪れる前に暗闇を照らす人が必要なんだ。炎元素と両手剣の使い手であり、ディルックは暴力に対して完璧なまでの美学を持つ。多彩な攻撃手段を持つ彼は悠々と戦場を駆け抜け、その絶大な威力を誇るスキルはこれまで立ちはだかってきた敵を容赦なく潰してきた。貴族出身の彼は剣技だけでなく剣そのものも熟知している。彼の言葉に耳を傾ければ、両手剣を鍛造する際鉱石が一部変換されることだろう。きっと冒険の大きな助けとなるはずだ。ディルックの通常攻撃は最大4段の剣技で、4段目にはノックバック効果がある。攻撃ボタンを長押しするとスタミナを消費することで電撃を放つ。敵に高いダメージを与え、銃撃終了時には強力な一撃で敵をノックバックする。ディルックの特性を生かせば敵の群れを効率よく退け、盾を破壊できるだろう。テンプ、ノンストップを解放すれば銃撃による消費スタミナが減り、継続時間が増えるようになる。その勢いを持って敵を制圧するといい。ディルックの元素スキル逆縁の刃は前方に炎ダメージを与える3連撃だ。一撃ごとに次を放つまでの猶予があり、時間内であれば継続して放つことができる。注意すべきは時間内に使用しなければクールタイムに入る点だ。通常攻撃の合間に逆縁の刃を使用することで機敏に立ち回りつつ攻撃し、敵の猛攻を回避するといい。また味方との連携で炎元素を反応させればより高いダメージを与えられるだろう。判決を下す。ディルックが烈焰をまとい周囲の敵をノックバックさせた後、飛翔する炎の鳥を顕現し、進路上の敵に炎ダメージを与える。その後ディルックの通常攻撃と銃撃は炎ダメージとなる。黎明は広いダメージ判定エリアを持つスキルだ。空中の敵に当たる上ノックバックもする。大勢の敵に対しては最善手となるだろう。また黎明が付与する炎元素バフは彼の攻撃をより一層強くする。さらにテンプ、妖幽の翼を解放すれば黎明のバフ継続時間と炎元素の威力が強化される。紛れもなくディルックは研鑽を積んできた優秀な戦士だ。その華麗なる戦い方を見てみるとしよう。まず通常攻撃で相手を牽制する。その後元素スキルを発動し敵に炎ダメージを与え、通常攻撃を織り交ぜつつ目にも止まらぬ連撃をお見舞いするといい。その過程で元素エネルギーを集め元素爆発を発動する。テンプ、妖幽の翼のバフにより攻撃が強化されたら最後の一撃で終止符を打つ。ディルックの無慈悲な戦い方と優雅な振る舞いは俺も気に入っている。しかし500年前の最悪が再び起き、真の悪を彼が目にした時、それでも今と同じように前へと進めるだろうか。興味深いことがまた一つ増えたものだ。